ゴルフ業界を盛り上げよう、こんにちは、森森ひろです。今日はいろんな質問を受けながらいろいろお話をしていきたいと思います。高野と言います。森さんを慕っていろいろ勉強させてもらってます。この前僕のチャンネルでも語っていただいた、グリップについて、グリップを細かく伝えないスタンスっていうことをおっしゃってましたけど、はい、まあ一応初心者にどんな感じでグリップを伝えたらいいかっていうのを教えてください。はい、初心者ですね。初心者とか、はい、例えばまだ悩んでる人とかっていうのは、はい、基本的にやっぱゴルフクラブの場合はただの棒じゃないので、まあこの辺は多分みんなもう聞いたことあると思うんですけど、重心がずれた道具なので、だからこう自然にまっすぐ使うとかでも、例えばどんなプロゴルファーでも体の形がいくら違えど、ゴルフクラブの動きっていうのは基本的に打ちたい球をやろうとしたらほとんど同じ動きになるっていう、ゴルフクラブがこう中心っていう考え方になるんですけど、そうなった時にグリップっていうのは、まあ、めちゃくちゃ大事で、昔から唯一ゴルフクラブと設置する場所なんでめちゃくちゃ大事なんですが、重心がずれてる道具なんで基本的には何でもいいって教えちゃいます何でもいいってやっちゃうとダメなんですけど、僕の先生なんかは新生さプロっていうんですけど、はもう本当にこう完全なスクエアグリップというか、まあ、今でウィークリップに近い感じのグリップなんですけど、で、そのグリップしかダメだって言ってたんですけれど、僕は自分でやってても例えばお客さんにこう指導してっても基本的にはこうウィークグリップで上手い人もいるし、グリップでも上手い人もいる、そこにちょっと観点を持っていくと、結構道具、このずれた重心のずれた道具をうまく扱うって観点からいくと、扱えれば何でもいいんじゃないかっていう話、ただそこにすごくこのグリップの中の役割っていうのをすごい理解してもらうっていうのが一番大事 で、ちょっと前置きは長くなりましたけど、グリップっていうのは、最強のグリップっていうのは基本的に、まあ、いつも言いますけど、このしつこい、このゴルフスイングにおいてはこの振り子運動っていうのは絶対物理に欠かせれないものなんですけど、最強のグリップっていうのはつまんだ時のこのこいつですこれが最強です。マジですか？はい、これ例えば2本だったら2本、この2本のこの指が最強、この3本が最強、4本かつまんでますね、これに近づけてくださいと言います。逆にお客さんにこの4本指を、まあ4本指じゃこれアプローチぐらいしか受けないですよ、うんうんうん、これをこの4本でが、なんていうの、指が支点の役割になってるですね、はい、ベアリングの役割になってる、これを10本指に形を変えてくださいと言います。そう、この時のグリップになってたらもうずっと動かし続ける、支点が動かす。じゃあまずクラブの振り子をイメージして、うん、それに対して自然に気持ちいいところで構えるっていう感じですか？そうですね、基本的にはこのつまんでもらってこの状態でここからグリップしてもらう、でこれが例えば初めに僕なんかは初心者の人とかスタジオ来てもグリップを伝えない理由っていうのがちゃんと明確にあって、教えてしまうと正しく握ろうとして、やっぱりもうグリップを固定してしまうんです、要は支点の役割が果たさない、要はこういった状態になりやすいです、はい、これが例えば子供とかに何も自然にこう握ったりとかしている状態で動かしている状態、こういう状態が生まれたらまだいいんですけど、黒さん、原則としては自分の手元に対してグリップに対してゴルフクラブが動かせれるっていう状態ですね。このクラブの完成力、遠心力を殺さないグリップができてるかっていうのがあって、その次に姿形というかが入るということですね。先に形から入ってグリップをっていうのはあんまりしない方がいいと。形から入ってっていうのはあんまり良くないかなっていう感じです。で、基本的には例えば、まあそれでもフェース面を扱うスポーツなので、このフェース面、まあ初心者の人だったら球をスライス、球が捕まらないっていう状態が多いですよね。なので球が捕まえるっていう観点から考えると。一番いいのはちょっと僕はこれはすごいいろんな実験をしたんですけど、例えばこうやって持ってもらいます、やった時に、ちょっと持って
人間はこの空中で棒があったときに握ってくださいってやるとみんなスクエア握ります。まあこういった状態です、うんうん、この時に握ってくださいって言ってこう握る人やこう握る人はいないですね。フック握ったりもうみんなこうです。まあこれはクロスハンドになるし、僕はあの自分の母親お母さんとかゴルフやんない人でも実験して調査済みなんですけど、全員スクエアになります。スクエアっていうのは自然に両手と両手を自然な状態ですね。この状態です。シンプル、まあ、いわゆるゴルフでいうスクエアの状態。この時に握ってください。せこうこう握る人はいたらちょっとまあまあ変人というかちょっと変わった人だな。ほとんどこう握ります。ってことはこの時にクラブがフェースがまっすぐだったらスクエアグリップ。でこれがもしちょっとこの平君がフックに隠してそうこの状態で握ります。で握ってもらったらこんなクローズですよね。でこれクローズでこれど左向いてます。ど左向いてて気持ち悪いって言ってこの状態から戻した状態の人が、まあ、これはいわゆるストロングリップ、フックグリップの人です。で今度土手君に右開いてみると、で僕は無意識に要は物を握るってやった時は結構両手っていうのは大体整体というか整体かなしながら絶対握るんで、こうするとどうですか。もうドウィークです。ドウィークじゃない、真右向いてますよね。なので下を置いた時にこれをまっすぐリーディングエッジをまっすぐすると、まあ、いわゆるウィークですよね。ウィークということになります。はい、そうっすね急にそうっすこれウィークになります。ウィーク、そうっす。結局どのゴルフクラブのフェースがどこの向きで向いてるかで、結局向きが変わるってことです。フックだったりフェード。ただ一番最適なのは、クラブの重心、このフェースの重心が一番シンプルに、例えばここで見てもらったらここですね。ここで見てもらったらリーディングエッジます。僕から見たらまっすぐですけど、これ開いてますね。これフックです。やった時にクラブの重心として一番分かりやすいのはこうやって置いてもらった時に、まあつまんでこうやって皆さんこうやってやってもらうと分かるんですけど、シンプルにここですよね。その時のフェース面っていうのはどうですか。この状態ですね。これは普通に真逆にしてもらったらこの状態なんです。これ分かりやすい、ちょっと分かりにくいと思うんで、シンプルに肩に乗せます。こうやって自分で肩で担ぎます。こうやって担いだ時にここでまっすぐ握ってもらって戻すと、大体皆さんが考えているよりちょっとフェースが閉じている状態、これが重心角、重心に対して握っている状態で、PGA ツアーの選手とか昔から名手の人たちは基本的に総じてこの状態、重心に対して握っている選手がめちゃくちゃ多いです。めちゃくちゃ、まあ、シンプルになるからですね。動きとしてはずっとクラブのフェース角をずっとキャッチしながら振れるんで、この状態が一番多いです。森さん、さっき の, あの担ぐやつで、はい、重心を感じながらグリップを探すっていう、うん、あれドライバーについてはどうですか。道具に対してだからどの道具でも一緒ですよ、考え方として。例えばドライバーで、そしたらドライバーは重心距離が長いのでちょっとフック目になる傾向って出るんですかね。こう考えてもらったらこうあったら、そうですね、こういう感じになる。だから結構面白いのは、初めから重心角が結構フックフェースのクラブとかは皆さん結構無意識にそこを握ったりしてます、うん、握りやすくなったりとかする。だから道具に対してやっぱ道具の方が、道具を扱うスポーツというか道具を扱う動作なので道具の方をメインで考えたんです、うん、そうです。皆さん結構リーディングエッジをこうリーディングエッジとかフェース面をスクエアに行ってこう結構感覚的にはやってるんですけど、うん、やっぱ上手い人ほどそのクラブの重心を結構管理してる感覚の中で、そうですね、面とかリーディング重心管理の方がメインできてるってことですね、うんうんうん、例えばアドレス、そのままだとアドレスの話にもなっちゃうんだけど、うん、アドレスした時に多分リーディングエッジがまっすぐっていうのはあくまで、イメージ図というか、うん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 、イメージの起点に過ぎないんです、ね、基本は。例えばベン・ホーガンなんか全部ハンドファーストでただしっかりアイアンなんか一泊するのに、アドレスは結構ハンドレートだったりするじゃないですか、うんうん、みたいな。そうなので、例えばレッスンにおいて、例えばあのインパクトイメージというか、インパクトの時に入れていく、クラブフェースがボールにコンタクトさせるイメージがない人とかはやっぱりどうしても初めハンドファーストに構えてそう入れましょうとかいう状態はありますけれど、うん、実際この
ゴルフクラブっていうのはアドレスに対してから動き出して捉えていくものなので、運動動作の流れの中で捉えていくんで、実はアドレスとインパクトっていうのは別にイコールにする必要がないし、うん、そう、あの正しいインパクトイメージがない人はちょっとアドレスから多めに作っていった方がいいです、ね、うん、あとはやっぱりちょっと僕がさっきのこうつまんなので言うと、細かく言っていくと、グリップが、振り子の支点の役割をうまく果たせてない人、まあ果たせてる人は多分ほとんどショットに対しては結構自信がある人が多いと思うんですけど、こうやって振り子の支点の役割、ベアリングの役割ができてる人、できてない人はに多いのは、結構平で握っちゃう人です。がっつり平で、要は単純にこうやって平で平を面グリップ面に当てて握っちゃう人が多いので、こういう人は物理的にちょっと見てください。例えば僕がヒンジでこうコッキングしてもこうマシクラブがです。それに対しておすすめしているのが、もう手のひらをグリップ面に当てない。例えば初めはこうやってつまんでもらうと分かりやすいですけど、手のひらがグリップ面に当たらない人は物理的にコッキングした時にどうですか、中で空間ができてるんで手元に対してクラブの運動量多くなります。シンプルに、うん、手のひらを当てちゃってる人、手のひらをギュッと当てちゃってる人は自分の手首の可動量、可動域までしか動かないです。そう、こうやって見てます。こういう人はここまでしか動かないです、うん、で同じ動きでも実際中に物理的にですよ、物理的に空間を与えてあげてる人はどうですか、ここまで動きます、ここまで動きます。そうです。ってことはこんだけエネルギーが出せるんで、結構おすすめなのが、多くの、 あのショットに自信がない人におすすめなのは、まず自分のグリップの空間を与える、手のひらをグリップ当てない、まあいわゆる簡単に言うと昔から言うフィンガーグリップです。フィンガーグリップの方が初めはおすすめです、うん、で名手の人は結構こうパームでしっかり握るって人多いんですけど、パームで握ってるって言ってるプロはもう十分ここが振り子の支点の役割を果たしている人なので、うん、まず皆さん多分どうしてもインパクトゾーンで固めてしまう人とか、まあ、フリップとかもフリップの要因とかもほとんど、グリップが一番大事な振り子の支点の役割を果たしてないパターンが多いので、僕は結構アマチュアの方にはほとんどここの空間を空けましょうと。で自分でグリップして外してみて、この中にこう指が入るから右手の確認だったら左手外してこう、はい、こうですね。あと開いてますね。あんまり開いてないけどこんぐらいで、特にもう右サイドっていうのは、右手っていうのは本当にフィンガーで握った方が動きとしては振り子の役割を果たすんで、とにかくグリップっていうのはもう原則はこいつ大きい、それによってゴルフクラブの行く方向によって常にこうグリップ内圧力変化って、グリップの中の圧が変化させることが無意識にできてくるんで、固定してしまっている人は理由があります。だから結構ほとんど面白いのがグリップの形とかポジションこう握りましょうとかいう話が多いんですけれど、ゴルフスイングっていうのは、僕なんかはほとんどこの中の動きを、新しい感覚にさせてあげたりとか、動きのグリップのないグリップ内の圧力を変化をつけさせてあげることだけで、トップポジション、切り返し、ダウンって全部変えることが、変わることができるので、もう結構大事なので、このグリップの場合は形というよりは、ちゃんと役割を果たせるか、まあ、右回りができるかとかですね、こうやって、ここから単純にここから回って、まあ、右回りができる人は大体グリップが正しい、うん、その後に面があるよ、うん、まあ、面のコントロールなんですけど、まずはゴルフクラブを、振り子が作れるかどうかっていう方がまず大事かな。